19だ。いや、あれだね。大阪で行かれたらつまんないな。どうだ、どうでここそうになったんだろう。ここでこう、足ずーってこうやりながら、曲がってる。変だね。マジで全然それってるよね。でも、作るのがきつかったな。多分、そうだね。もっときついところとか、そうでもない。危ねえ。足出てきた。出るか。ここが来るね。ぐねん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 。ぐらいからの連戦だ。このカーブからも連戦です。距離があるのかな。何回出るかと左と左で47回だったんだ。でもこっからなんで4年なんだね。
あ、そうね。自分もどうやって噛むことわかんないよね。これ、急なのかな、不思議なのかな。あと30分、11時間で雨雲は晴れるんだけど、そうだな、40度からまで行っててもいいのかな。ローネットも何も見えないでな。そうあるね。そうね。
イブ無料だからね。そう。何かで無料だから。黄色い枠の内側、ガードレールで、そこが大事についてる。確かにね。思ったんだけど、だって感じだね。ここで撮れるいいかも。譲れてる。霧とかああいうのもきっけというかね。ちょっと写真撮れるとこあるから、ちょっと有感人
ると見て水気になってない。ここの岩場はここにこれも歩いてくるのもあるの。ただ割り込むのはゴルフルーティン。Uターンって東京から来たら怖いんじゃないか、そんな。ねえ。どうしようかな。